もし太陽が突然消えたら、もし今、太陽が突然消えたら地球はどうなると思う？実は人類はすぐには気づけない。なぜなら太陽の光は地球に届くまで8分かかるから。つまり太陽が消えても俺たちは8分間普通に生きる。空は青いまま、スマホも見れる。何も変わらない。でも8分後突然、世界から光が消える。昼なのに真っ暗、気温は急激に下がり始める。植物は枯れて酸素も減っていく。さらに恐ろしいのは、地球は太陽の重力から解放されること。つまり地球は宇宙を永遠に漂流し始める。夜空には二度と蝶が来ない。そして数年後地球は氷の星になる。でも怖いのは最初の8分間。人類は終わってることに気づかないまま普通の日常を過ごしてる。今見えてる太陽も8分前の姿だけどね。